この動画は、毎日新聞社、スポーツ日本新聞社、日本将棋連盟によるご協力、及び寄付提供でお送りします。皆さんこんにちは。ゆっくりマリサだぜ。ヨウムダニョン。本日は2020年10月5日に行われた、第70期王将戦、挑戦者決定リーグ。豊島将之竜王と、藤井聡太二冠の一戦をお送りするぜ。最初に対局者の紹介ですよ。まずは先手の豊島竜王。1990年、愛知県一宮市出身の30歳、第32期竜王、順位戦は A 級、タイトル戦登場12回で5回獲得。現在、竜王、叡王の2冠を保有しています。豊島竜王といえば、ソフト研究に重きを置き、対人戦を全くしないで通っていたが、つい最近、三浦九段に誘われたのをきっかけに、VS を再開したそうだ。なんというか、ただひたすら PC と向き合い、ありとあらゆる雑念を捨て、心を殺し、研究をしていた先に行き着いたのが、最終的に人との対話だった、というところに思わず涙です。聞き及んだ話だと、画面の隣に鏡を置き、自らのたるんだ顔が映らないように、と、戒めていたらしいからな。とある棋士は狂気を感じた、とおっしゃっていましたね。そこからの VS だぜ。なかなか声もかけづらいでしょうに、そこを踏み込んでくれた、三浦九段にも感謝ですよ。本当にな、最近、ハードスケジュールもあってか。調子を崩して顔色も悪かったけど、見違えるほどに血色良くなったもんな。もともと人が好きな先生ですし、復調のきっかけになったのなら何よりです。まさに復活のキュン、どんな将棋を見せてくれるのでしょう。非常に楽しみです。そしてもう一方の後手、藤井二冠。2002年、愛知県瀬戸市出身の18歳、今期竜王戦3組、順位戦 B 級2組、タイトル戦登場2回で、現在王位と棋聖の2冠だ。VS といえば、藤井二冠と永瀬王座の VS も有名ですよね。自粛期間はひたすら二人で指していたらしいぜ。王将戦のインタビューで、永瀬王座の回答が、4月から6月のチャートが、藤井二冠とたくさん練習対局ができ、充実、と、タイトル獲得並みにプラスに振り切っていましたね。よっぽど楽しいんだろうな。実力も近く、向いている方向も同じ、ややアプローチが違うというだけでとてもスパイスになり、驚きの連続なんでしょうね。なんというか、お互い影響が出ているのがありありとわかるよな。永瀬王座は、攻撃面での速度が増し、藤井二冠は、守備面での鬼のような手が強化された気がします。心を折りに行く手だな、わら。本譜では出るのか、も注目ですよ。さて、それでは挑戦のためにも負けられない第2局。お互い二冠保有のトップ棋士対決、とてもハイレベルな対局が望めます。手に汗握って応援しようぜ。さ、それでは皆さん、忙しいかもしれないけれど、ゆっくりしていってね。将棋盤カニョン。今回はヨウムが先手、豊島竜王。マリサが後手、藤井二冠だぜ。それでは、よろしくお願いします。2六歩。8四歩。このお二方の対局はここまで5戦。2五歩。その全てで豊島竜王が勝っていますね。8五歩。棋風の相性なのか、偏ってるな。7八金。藤井二冠はそろそろ勝ちたいところ。3二金。戦型は相掛かりの意向ですね。3八銀。序盤からかっ飛ばしていく戦型だな。7二銀。平坦な陣形に早々に駒をぶつけて。6八玉。かなり激しくする戦法ですね。1四歩。飛車が前線で飛び交うのが特徴だな。7六歩。それゆえ、中盤がなくなることも多いですね。8六歩。そんなこと言っている間に早速動きが。強歩。強飛車。3六歩。横歩を取って積極的に行こう。7六飛車。先手の封じを誘う攻撃的な手だ。7七角。桂馬は狙わず、飛車の移動を制限します。7四飛車。先手の歩交換を牽制。8八銀。8四飛車。桂馬を跳ねて攻撃体制を整えます。3七桂。それでは、一旦駒組みを進めましょう。5二玉。4六歩。3四歩。飛車の利きが遮られたこの隙に、交換ですよ。2四歩。
調布。調布者。2三歩。内側に寄せやすい位置に配置します。2五飛車。歩をぶつけた時に強く出たいですね。9四歩。角交換を見据えて隙を消しておく。4八金。9五歩。4七銀。さて、少し早い気もするが、8六歩。宣戦布告だ。いきなりパンチをかましてきましたね。後手玉の近くに歩を垂らして、ゴリゴリに押す意思表示だな。角交換から、積極的に先手陣を切り崩す方針だ。8筋に嫌味をつけているため、先手は同銀と取れず、8七を支えるためにも、同桂または同金が妥当なところだろう。同金だと、だいぶ形が悪いですね。でも、もし同桂と取った場合も、なんだか頭がスカスカして気持ち悪いですね。正直、どちらも避けたいところです。では、その原因になっている後手の飛車に働きかけ、飛車の筋を遮っていきましょう。76分の長考の末に出した答えは、8五歩。シンプルに飛車を遮ります。7七角なる、局面の先手を取っていくぜ。長金。8四歩と来るか、飛車を逃げるかを問う。3三桂。取り合いは後手の攻めが継続するので嫌ですね。2九飛車。8五飛車。後手の桂頭に働きかけます。3五歩。飛車を守備に回して対応。8四飛車。角の使い方が勝敗を分けそうだな。6六角。左右に働きやすい位置に設置しましょう。7四飛車。邪魔な歩を払って、そのまま飛車を追いましょう。8六金。飛車を最大限活かして前進しよう。3五歩。横の可動域を広げるぜ。4五桂。各桂の組み合わせで後手陣深くを狙いましょう。2二銀。先手の狙い筋を形を崩さず受ける。3三桂なる。同銀。7六桂は気になりますが、局面打開に攻めていきましょう。7七桂。後手玉頭への集中砲火を狙います。8五歩。ふんどしの桂をかけるのに邪魔な金をどかす。長金。先手陣には打ち込む隙が多いので、2四飛車。飛車交換には応じないはずだ。むむむ、2五歩。先手飛車の機動力を落としたところで、3四飛車。じっくりリードを広げていく方針でいこう。2六桂。地味に嫌な差し回しですね。後手陣が手広く硬いのみ対し、こちらは陣形がバラバラ、なかなかに厳しい展開です。こちらとしては、掴んだリードをじわじわ広げていけばいいからな。こちらは無理をせず、逆に先手に無理を敷いて、陣形を引き剥がしていこう。6四飛車。飛車角交換も視野に入れる。自陣の傷を消して。7六歩。長期戦も視野に入れた粘りを試行します。6六飛車。調布。さらに先手陣への侵入経路を切り開く。3六歩。取ればさらに陣地が間延びしますが。長銀。取らないとすごく嫌な位置なんですよね。9六歩。ここで一つ小技を仕掛ける。調布。ここで強者を叩いて、9八歩、同票に5四角が銀と7六を狙うぜ。8三歩、無理に応じず後手陣に向かいます。同銀。後手玉頭にアプローチをかけます。6五桂。9九歩なる。2一飛車。飛車の利きは厄介なので、そこ歩で対応。3一歩。11飛車なる。ここで最後の確認をしましょう。後手は無理をせず、着実に先手の守りを分解していく方針だ。現在の先手はご覧の通り、各駒がバラバラなので、一つ崩せばそこを起点に、集中攻撃を仕掛けたいな。今の狙いとしては、55に桂馬を打ち込んで、先手玉の上部を抑え込みたい。先手は、序盤のズレがじわじわ響いており、なかなかに難しい展開です。金駒の金銀が前に引きずり出されており、それぞれの駒も連携が取れていません。ただ、今獲得した強者を5筋に打ち込み、桂馬と組み合わせて、後手玉を引きずり出す方向性でいきたいです。厳しい状況に変わりはないので、ここは開き直って攻めましょう。8九角、先手玉をじわり包囲していく。5六香、5五桂を防ぎながら、後手玉を狙います。4一桂。1二竜。8四歩。8六金。桂馬を鉄ついて飛び込ませる。
直四歩、強力の上、自玉は広く保てる。5三桂なる。ぐぬぬぬ。長桂。なんとか打開の道を見つけたいです。長香なる。ふんどしをかけてその後どうなるか。長玉。四五桂。味方の駒が多い方に対し。6二玉。果たしてここから届くのか。三三桂なる。ここで金手からの狙い筋。五五桂。これは受けねばひとたまりもありません。五六銀。同角なる。調布。さあ、ここは一気に寄せていこう。六七銀。高級玉。四七香。五五歩。ここで先手は一分将棋突入。五六香。とにかく逃げて粘ります。四九玉。五八香なる。三八玉。四八香なる。三七玉。三八金。私は最後まで諦めない。二七玉。将棋は最後まで何があるかわかりませんよ。二九金。退路の蓋を取り去ります。一四桂。二六地点を抑える。四四角。二六飛車からの詰めろだ。一五角。金を取られた場合、一一香を狙う。一九金、竜の突きを防ぎに行くぜ。ん、ちょっと待ってくださいよ。ここから先手三二成桂。後手一一香としたとして、二三竜とすれば、香車の突きも対応できそうです。ここから自玉に即詰みがあるわけではなく、三五歩、と合わせれば角筋も止められ、まだ粘る余地はあるような。むしろこれはいけるのでは。なんだと。三二成香。この一手が反撃ののろしです。一一香。二三竜。三八飛車。さあ、ここから入力模様を見せていきます。三五歩。ここからは詰められるかどうか、の戦いか。一八金。二六玉。この手に対し同玉と取れば、一七金、三六飛車なるが退路を塞ぐ。四二角なる。角をどかして退路を確保。一六金。長玉。三六飛車なる。シンプルに合駒まで対応。二六桂。一五玉には、二六銀から詰みですね。三五竜。ここのポジションが想定以上に硬いため。一七金。ここを剣突きとする。一三歩。強者攻めに切り替える。三六歩。後手の竜を排除します。三二竜。長竜。調布。四三馬。馬の狙いをすべて妨害する。五二桂。これはなかなか届かないですね。四一飛車。強者に角桂を奪いに行きます。五一歩。四四馬。長桂。長飛車なる。先手玉頭に歩で迫る。一四歩、手元の角で裏から狙うぞ。再び退路を開きます。長桂。もちろん重しをかけて塞ぐ。二三桂。王手をかけて駒を使わせます。六四竜、合駒をさせれば受けに余裕が持てますね。六三銀、歩切れなので銀の合駒。二四竜、局所的な目標は達しました。三七角。次桂の形で防ぎます。二六桂。攻めの要、桂馬を守る。一三飛車。これさえ排除すれば玉頭は安定します。三四角。何としても奪い取る。四六角なる。ここで吹き出を解消。二三角なる。二四馬。超馬。自玉は一気に寄せづらくなりました。
47飛車。6合格。飛車銀の両取りです。1号歩。超馬。奥に対比して、粘り落ちする。7二玉。何の、飛車を獲得して加速させます。47角。だいぶ勝ちが見えてきましたね。超成香。万全の体勢を構築しましょう。42飛車。成香も奪って自玉は安泰です。ぬ。5二金。47飛車なる。5六角。うちの王様は、飛車では済みませんよ。超優。超銀ならず。さあ、あとは一気に寄せていきましょう。7五桂。7四歩。7一金。超玉。8三桂なる。7二銀。3五角。6一玉。さあ、あとは追い詰めるだけですよ。8二銀。ここから受けて対応しても一手一手。かといって、先手玉は堅牢な空中要塞の中。これはもうどうしようもないか。負けましたー。ありがとうございました。やった、苦しかったけどやりました。これは豊島竜王の粘り勝ちだったな。悔しい、あまりにも悔しいが、お見事でした。最後の最後、もうダメかというところまで来たけど、まさに将棋は何があるかわからない。粘り粘って手繰り寄せた、勝ちある一勝でした。入力模様をちらつかせ、1分将棋の中で、藤井二冠の焦りを誘った指し回し、まさに勝負術だな。手に汗握るどころか、握りすぎて、手のひらを怪我してしまうような将棋でしたね。なんというか、将棋の全てが詰まったような、豊島竜王のファンも、藤井二冠のファンも、見る人全てが満足できる、完全連勝の一局だよな。これを生で見られた人は、歴史の証人と言っても良さそうです。わかりきったことだが、はっきり言うぞ。将棋って面白い。本当、満足のいく対局でした。なお、東洋図以下についてだが、先ほども述べた通り、後手の手駒は飛車しかなく、ここから先手玉を積む筋が見えてこない。かといって、後手玉は着実に迫られており、退路も各筋で塞がれている。もうか積み込みなし、と見ての投了だな。そしてこの結果を受け、豊島竜王はリーグ戦2勝。藤井二冠はまさかの連敗スタート。挑戦権を得るためには、もう一つも負けられなくなりました。いかにこのリーグのレベルが高いか、実感せざるを得ないな。将棋界1カ国、というだけありますね。そして、今後の予定ですが豊島竜王の次戦は10月15日、広瀬八段との対局、藤井二冠の次戦は10月26日、相手は永瀬王座ですね。全員強いから、なかなかにコメントしづらいな。そんな豪華な王将リーグが見られるのは、将棋プレミアム、および囲碁将棋チャンネルですよ。概要欄にリンクを貼っておくので、ぜひチェックしてみてくれ。ちなみに、チャット欄のない、ミラーの方が安定しますよ。さて、それではそろそろお開きにしましょう。ご視聴、ありがとうございました。よろしければ高評価、チャンネル登録お願いするぜ。それではまた次回も、ゆっくりしていってね。